明らかに左右差があり、失敗された場合、返金はしてくれるものでしょうか。美容整形の手術って、遂行料なので、遂行したじゃん、手術は。だから返金は、ないと思ってた方がいいですね。無料修正とかだったら割と対応してもらいやすいかも。もう返金とかなんてると、本当になんか裁判されたら負けるから、もう、示談ってかもうそっちの方が、返金した方が安いよねって、なったらしてくれるんじゃないっていう感じなんで。まあその左右差が裁判で勝てるわっていうレベルの左右差なのかみたいな感じですかね。本当にギャンブルですよね、整形って。目の二重整形はなぜまたされたんですか。前もすごく綺麗でした。あ、これね、今ね失敗してるんですけど、 YouTube に出してるのが6回目の二重整形が幅狭にお直しできて末広に変えてくれて神先生でめっちゃ満足って言って終わってるんですけど、その後に目尻の整形をしてすごい引っ張ったから二重の線が足りないんですよ。ちょっと延長したいなと思ってて、整形の順番ミスっちゃったから。でそしたらちょうど案件が来て、やりたいですって言って行ったら失敗されて、なんかよれてるんですよね。わかるかな、なんか、いやわかんないか、いやなんかね、まあとりあえずこれ完成とか言っちゃダメでしょみたいな感じの仕上がりになったから、だからそれが7回目でしょ。だから次8回目またやり直します。ライちゃんは鼻の中の掃除とかどうやってますか。あ、綿棒で突っ込んでます。てか私あの小鼻ちっちゃすぎて、あ、ちょっと今犬いるけど小指も入らないと思う。ここやるならこの先生みたいな感じで決めてるんですか。根系、切って縫う手術、注入系、それでやるんだったら包茎に特化してるクリニックとか、そんな感じで決めてます。よく、口角挙上が得意な先生、人中が得意な先生、それぞれ教えてくださいとか言われるんですけど、口角めっちゃ得意で人中下手とかないと思うから一緒の先生でいいんじゃないっていう考えだし、そうですね、切って縫うのが上手かったら何でも上手いんじゃないって思ってます。グラマラスで術後サッカーさんまつげになったりしましたか。私あの逆でグラマラスってまあ垂れ目じゃないですか。垂れるから逆になんか下の肉ほっぺわかんないけどにペタってつくようになったから、下まつげのまつげ塗ったらスカラがつくようになったから、なんか塗ってない最近っていうか、なんかそれが嫌でここの骨と肉を取ることにした。来週でも人よりなんかここが多分、ね、出てるんだよね私。わかります、ここなんかプクってなってるの。ここをペタってしたい。カウセの時用にいい通訳さんを見つけるコツはありますか。トカン整形の YouTube を出してるんですけど、トカン初心者用みたいな。カンナムメディカルセンターが一番安心です。なんか国が認めてる通訳かなんかの機関で、でそこの通訳の会社が同行してくれるっていうのが、国が認めてるクリニックしか行ってくれないのよ。だから潜りの変な病院とかは行かないしとか、あとぼったくり仲介のなんかマージン抜かれてとかそういうのもないし、で、あとクリニック側と提携してるわけじゃないからいいことばっかり言ってくるとかじゃないし、だからそれがおすすめなのと、個人通訳とかでもし探して頼むんだったらトリリンガルの人、絶対どっちかに特化してる人じゃなくて、韓国語得意だけど日本語怪しいとかいう人はやめた方がいいと思います。ラビちゃんのアドバイス本当に参考になります。ラガンも可愛い優しい、ありがとうございます。もう来週またあの整形するんですけど、整形前が一番自己肯定感が下がってて、だって気になるから整形するわけじゃないですか。だからもうここが気になるのに、なんで今すぐそれを治せないんだろうってなって、大事な用事に出かけられなくって、なんかうつ病みたいになってた楽しいわ、みんな褒めてくれるから。整形で親との仲は悪くなりましたか。ああ、何回も喧嘩してますよ。最初は本当バカじゃないのって毎日毎日言われ続けたし、結構いい年して大人になった時とかに、なんか海外送金とかでマイナンバーが必要だったんですよ。でなんか親がマイナンバー持ってて、その時ちょっとちょうだいって言ったら何のためにって言われて、韓国で整形するから送金するって言ったらめっちゃキレられて、絶対渡さないとか言われて、いや渡さなかったら韓国行けないじゃん、もう飛行機のチケット取ってるんだけどとかってめっちゃ喧嘩になったことはある。小鼻縮小は単独でやるのはどう思いますか。あ、私単独でやりましたよ。全然後からやる分にはいいと思います。先にやっちゃうとね、鼻先前に伸ばせないとかはあるんですけど、顎前筋肉縛りは顎下筋肉縛りと違うと思うんですけど、どう思いますか。めっちゃ良かったですよ。ちなみに全然違います。顎前の方が
ちゃんと撤回してなんか削ぎ落としてくれるのか、くれるのか、まあ、ちゃちゃっとなんか適当な吸引やって、こんなとこ吸引できるわけないじゃん、がっつり。だからそれで金どぶになるかみたいなのは結構あるかも。でちなみになんだけど、その顎前筋肉縛りで、私がその顎肉削ぎ落としてやったじゃん。でそこのクリニックは顎下の場合も削ぎ落とししてくれるので、私顎下は韓国で吸引でやったんですけど、もっと取れたっていうか、もっとグイってできたみたいな感じで先生に言われてショックでしたね。なんか同時に顎前のクリニックでやればよかったなって思ってます。種目形成は後戻りありましたか？1回目はすぐ後戻りして、で2回目3回目は目尻切開と人体移動とセットでやってるんですけど、後戻り今のとこ感じてないです。なんかもう人体移動でここのなんか組織引っ張り剥がしてグワーって処理する先生だったので、この辺かな、全然大丈夫でした。骨が結構顎の先の方まであるんですが、筋肉そぎ落としが適用かどうかって見分けられますか？私はお医者さんじゃないので診断はできないんですけど、まあカウセイ行ってみたらいいんじゃないかなと思います。で似たような手術をやってるクリニック結構あるんですけど、私がやったやつ脂肪は吸引とかそういうクリニックが多いので、ちゃんとの書き出してくれるかどうかを確認した方がいいと思います。じゃないと全然効果ないらしいです。鼻整形ダウンタイム3日目で鼻の根元の部分がアバターです。まだ様子見ですか？ああ眉間失敗ですか？失敗じゃないです。ダウンタイム3日目なんて、私の、鼻整形3回目の YouTube 動画、ダウンタイムとかも出してるので、よかったらそれ見て元気出してください。おでこより多分膨らんでたはず。骨切り後の皮膚のたるみはどう改善しましたか？2回目に輪郭、エラー顎削りの修正した時に切開リフトをやって、それまだ20代だったんですけど、でその後両顎やったんですけど、両顎は先生がなんか筋肉の位置とかなんかうまく再配置してたるまないように処理してくれる先生だったから、切開リフトとかそういうの全然たるみなら悩んでなかったんですよ。で、まあ、やったといえばその顎下筋肉縛りぐらいかなって感じです。最近やった顎肉の削ぎ落としは本当に完全趣味っていうか、顎ちっちゃくしたいっていうだけだったんで、筋肉縛りぐらいかな。顎下筋肉縛りの後に脂肪吸引しても大丈夫でしょうか？大丈夫だけど金ドブだと思います。顎下筋肉縛りの YouTube 出してるんですけど、そこでも言ってるんですけど、顎下筋肉縛りは強制的に脂肪吸引も込みなんですよ。なので一緒にやっちゃった方がいいっていうか、一緒にやるしかないっていうかって感じです。糸リフトをフェイスラインじゃなくて中顔面のリフトがいいっていうのを YouTube で拝見したんですけど、病院の探し方のアドバイスがあればお伺いしたいです。中顔面リフトとかなんだっけ、ピーチリフトとか、あとごめん、そっちのスマホにメモってるわ。結構韓国でやってることが多いかも。日本でも全然やってるんだけど、最初出し始めは韓国だったと思う。中顔面糸リフトみたいなやつは、顎下筋肉縛りすると顔が細くなって面長増しますか？顎下はここなんですよ。首とこの顎のここの境目なので関係ないです。ここはだってどう考えてもキュッてした方が良くないですか？全力でやるべきですね。おもながとかならないです。ちなみに顎肉の削ぎ落としは逆に丸くなるかも。なんか形作って尖らすことはできるらしいけど、ちょっと私は全力で取ってって言ったタイプなので丸く短くなりました。目頭切開のダウンタイムどんな感じですか？目頭切開の YouTube 出してるので、よかったらそれ見てみてください。私は本当に超ミニミニ Z4 っていう、変化もなければダウンタイムもないみたいな感じでした。傷跡もないしね、もちろん。とりあえず早く両顎のダウンタイム終わってほしいです。やっと1ヶ月半経ちましたが長く感じます。そう、両顎1ヶ月半なんてまだ全然、でもなんかバブになったみたいな感じじゃない？4ヶ月目ぐらいからちょっと可愛いかもって思い出すかもしれないけど、1ヶ月半とかでも顔短くなった喜びで、私結構デジカメとかで無加工の写真バシャバシャ撮ってたかも。ラビちゃんのおっしゃってる顎肉削ぎ落としはペリカンとはまた違いますよね。そうですね、ペリカンは顎下筋肉縛りの、切開バージョンって感じです。私がやったのはここなので、